ベラーチャンネル。はい、皆さんこんにちは。いつもトラベラーチャンネルをご覧いただきありがとうございます。 JST 留学ホームステイ担当のワニメです。毎週火曜日は留学ホームステイワーキングホリデーを中心にお届けしております。今回私が皆さんにお話しさせていただきたいのがマレーシア語学留学ということで、先日マレーシアをさまざまな学校大学を視察してきたんですけれども、その中で僕が一番このクアラルンプールでおすすめな語学学校、語学留学についてお話ししたいと思います。まずマレーシアについて簡単におさらいですけど、人口約3300万人の大都市で、首都はクアラルンプール、言語はマレー語が中心なんですね。第一言語です。ただ英語、中国語、タミール語が普通に話されているところですので、英語が第二言語としても非常に喋られているところですから、留学するにはこの上ないところ、そしてアジアを舞台にこう研修して生活体験できるので、これから若い方たちが注目すべき場所、国だと私は思います。もうこのね、民族構成がすごくユニークなんですよ。マレー系の方は6割を占めるんですが、中国系の方、さらにはインド系の方いらっしゃるので、もう本当にダイバーシティ、もう本当こう人種のるつぼという感じですね。私も久しぶりに行ったんですけれども、やっぱりね、すごく一気にアジア諸国を旅した気分、インド行ったことないんですけど、もうインドに行ったかのような地区もあったり、もちろんこうチャイナタウンもあったりとかで、非常にそういった意味ではエスニックでユニークな街ですね。そして、視察した学校なんですけど、このイングリッシュランゲージカンパニー、通称 ELC と呼ばれてるんですけれども、もともとがこれオーストラリアの語学学校で、そこからのれん分けをして今マレーシアで活躍している学校なんですが、留学業界の中でオスカーと呼ばれるような、非常にこう著名で頑張っている学校ということで、そういった賞をですね、5年連続で受賞している、アジアでは一番南半球ではすごく名の通った学校です。ですから、そういったクオリティもですね、非常に高い学校。さらにこうスタッフさんも学校の先生も非常に国際色豊かで、もちろん学生の、国際色豊か、なかなか友達になるのが難しそうな、アジアのこうタジキスタンとかウズベキスタンとか、そっちの方面からもこう学生来てたりとか、あとアラビア系、サウジアラビアはもちろんのこと、イエメンとかクウェートとか、そういった中近東からの参加者も非常に多いです。もちろん日本人の方もいらっしゃるんですが、また中国からとかベトナムとかね、韓国からの留学生も多いですね。で、先生のこの講師陣のこう国籍っていうのが、これユニークで、英語を教える免許を持ったアメリカ国籍の先生、イギリス国籍、オーストラリア、ニュージーランドということで、結構その、なんていうんですか、こう、様々な先生の国籍もユニークなんですね。ですから、ネイティブスピーカーからしっかり英語を教えてもらえる、鍛えてもらえるっていう学校としては、クアラルンプールではもう一押しの学校でしょうね。そして物価なんですが、マレーシア全体こう都会ですけど、食事をしたりとか、生活をしたりとかっていう物価に関してはまだ他の国々と比較してリーズナブルです。ちょっと前はフィリピンがね、アジアではすごくお値打ちだということで非常に人気が高まりましたけれども、今はどちらかというとマレーシアの方が留学費用をコンパクトに収めることができ、またそういった生活のことも考えると、治安の面はもちろんのこと、こういった物価の面も意外とマレーシア比較すると分かっていますので、興味のある方はぜひお問い合わせいただければと思います。そして学校のロケーションはもうマレーシア、クアラルンプールの中心街、ブギビダンというですね、名古屋では栄え、東京ではね、新宿とか渋谷とか池袋、僕はどちらかというと渋谷っぽい感じはしたんですけれども、人がたくさん集まるところ、ブティックもあるし、食べるところもあるし、こう学校に来て帰るときにちょっと寄り道しながらね、時間を潰せるみたいな、そういうこう非常に便利な、何をすることにも便利なロケーションです。で、この、ブギビタン のロケーション以外にも、大学のキャンパスで勉強したいなっていう方は UOW という
このクアラルンプール中心街からだいたい30分ぐらい郊外のところにもこの ELC イングリッシュランゲージカンパニーは授業を行っています。ですのでキャンパス派の方はそちらの方で学んでいただけるし、また比較的まあ短期留学の方はこちらの方が生活もしやすいし、非常にクアラルンプールの文化吸収もできるので見聞を広めることができますから、こちらの方がおすすめかなっていう気はするんですが、ぜひそういった部分ですね、ご相談いただければ一番おすすめの方をご紹介いたします。学校の雰囲気、学校校舎ですね、全部が学校ではないんですけど、このビルの、2階と3階、あと4階にも、ね、新しく教室を作ったりとかしているので、メインキャンパスはこちらの方になります。で非常に明るい雰囲気 学校内ですので、本当にね、中に入っちゃうと、ここクアラルンプールだったかな、東南アジアだったかなっていう錯覚を起こすぐらい、非常に欧米スタイルを貫いているものすごく綺麗な学校ですね。で今これ窓閉めてますけれども、もう大きい窓ありますので、開放感というか勉強する時の気分というのもすごく乗ってくるっていうかね、ものすごく明るい雰囲気の学校です。このシーンは私が視察したのがちょうど月曜日だったんで、新入生のオリエンテーションをやってる雰囲気です。開放的な教室もあったりとかするので、こういったところでレクリエーションとか、スピーチをしたりだとか、いろいろ多目的で使われるそうです。授業こんな感じでね、先生が、グループレッスンをしている雰囲気です。そして、滞在方法について触れたいと思うんですけど、この学校は生徒さんご自身で滞在を手配してくださいねっていう学校ではなく、学校側がきちっと責任を持って皆さんの学生寮、レジデンスアパートメントを手配してくれます。非常にこう行き届いた配慮というかクオリティの高い学校ですね。で、学生寮は個室利用で、キッチン、バスルームは他の生徒さんと共同利用、学校までは徒歩だいたい14分ぐらいで、これは学校から徒歩圏内にいくつか学生寮が数種類ありまして、その時の混み具合によってどこになるか決まるんですけれども、私実は皆さんの立場に立って宿泊してきました。で一番こう人気が高いというか、一番こうキャパが多くって、だいたいこれまで私がお送りしたお客様もこちら のカサムルディーナっていう名前の、学生寮レジデンス利用されたんですけれども、もう普通にいいですね。もう明るいし綺麗だし、清掃も行き届いてるし、ものすごく普通ね、アジアの学生寮っていうとなんか汚いかな、狭いかな、ちょっとこうね、あまりよろしくないかなっていう雰囲気をお持ちの方もきっといらっしゃると思うんですけど、いや、お世辞抜きで快適でしたよ。で何よりもすごく清潔だっていうことと、窓が大きいんですよね。でちゃんとカーテンもあるし、装備品もしっかりしているので、こういった部分は他国と比べても引けを取らない、ものすごく快適なレジデンスでした。
まあね、トイレとかシャワーは狭いし、あと、まあ、いやそれでもね、水回りも良かったですし、これは今までもお客様からもこうクレームは一切ないんですけど、その理由がまあ分かりました。非常にまあいい快適な学生寮ですので、ご安心いただければと思います。で、学生寮の周りも、まあ、朝すごく皆さんマレーシアの方たち動くのが早いので、もう5時6時ぐらいから出稼ぎ労働者の方たちがね、周りでこうトラックに乗っていろいろ工場にその現場に出かけるような雰囲気とかも見ましたけれども、学生寮の本当にワンブロック先にも食べるところ、食事どころ、あとコンビニエンスストアだとか、まあ、いくつかありますので、そういったところ部分も快適、便利、非常に生活はしやすいロケーションです。ということで、今回はマレーシアの語学留学で僕が一番おすすめしたい学校についてお話ししました。JST ではマレーシア留学のことはもちろん、学校の手配とか、こういった滞在に関してもお任せください。しっかりアレンジいたします。また空港送迎、航空券、海外留学保険、また長期留学の方は学生ビザの手続きもお手伝いしますので、どんな些細なことでもご相談ください。 JST では留学ホームステイ、ワーキングホリデー以外にも海外挙式や海外自由旅行、また沖縄旅行の手配も得意ですので、ぜひ皆さんお問い合わせください。今回の動画がためになったと思った方は、ぜひいいねボタンを押してください。また登録、チャンネル登録がまだの方は、この機にぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。これからも留学ホームステイ、ワーキングホリデーの情報をお届けしていきます。引き続きよろしくお願いします。ありがとうございます。